今日も星が綺麗だな。やっぱり天体観測は冬に限るな。ほら、ゆきと、あの三角形なんだ。冬の大三角。そう、南東の空を見上げると確認できる恒星のうち、大犬座のシリウス、小犬座のプロキオン、もういいよ。オリオン座。じゃあ、オリオン座の上の方、黄色いっぽい星があるだろ。あれはカペラ。じゃあ、そこから五角形に星をつなぐと。巨蟹座。さすが俺の弟だな。何回付き合わせたと思ってるの。もう疲れた。そんなこと言う割にはいつも乗り気だよな。ニューアペジョン。おお、ニューアペックス。いやー、いいセンスしてるな。これ高かったでしょ。まあそれなりに。ちょっと借りていいかい？はい。ありがとう。お、カペラの脇んとこイプシロンが見えるね。イプシロン。はい。イプシロンはな、光を変化させる変更性で、その不可解な振る舞いは星を研究している学者たちを1世紀以上も悩ませている謎の星なんだよ。ブラックホールの可能性とか、巨星に超達した超巨星説とかいろんな説が上がってるんだけど、まあブラックホール説は否定されてるんだけどね。そうなんだ。最先端の天体モデルでほぼ全ての問題は解決したように思えるけど、円盤の中心問題とか円盤を構成するダもういいよ。ねなんだよ、まだわからないことだらけなんだぞ。ねえ、もっと見やすいところに移動しないかい？今日はせっかくの双子座流星群の極大日、そろそろピークだよ。それもそうだな。ゆきとどうする？僕はそろそろ帰るよ。お母さんが待ってるだろうし。そうか、わかっ気をつけて帰るよ。はい、おやすみなさい。た。おやすみもう少しで俺も帰るから。うん。じゃあね。ベテルギウス、プロキオン、シリウス、冬の大六角形、大三角形。シリウス、リゲル、アルデバラン、カペラ、ポルックス、プロキオン、冬の大六角形。ただいま。おかえり。母さん帰ってたんだね。うん、でもすぐ出かけるよ。ごめんね。明日は学校は？うん、休み。明日日曜日じゃん。あ、そっか。ケンタは？今日は一緒じゃないの？うん、さっきまで一緒にいたよ。あ、もうちょっと星見たら帰るって。あ、確か今日は双子座流星群の極大日だったわね。極大日。そう。流星群の活動期間の中で一番多くの流星が流れる日のことを極大日っていうの。今年はすごいのよ。もういいよ。もうこんなに貴重な日はめったにないのよ。分かったから。どっか行くんでしょ？あ、そうだった。どこに行くの？うん。お父さんとの思い出がある公園があるから、ちょっと久しぶりに行ってみようかと思って。帰り遅くなると思うから早く寝なさいね。ねえ母さん。何？どうしたの？ん？お父さん、僕のこと覚えてるのかな？え？僕、お父さんのこと全然覚えてない。だからきっとお父さんも僕のこと覚えてない。ゆきと、そんなことない。お父さんは絶対に覚えてる。自分の息子よ。自分の息子を忘れるような親はいないのよ。そうかな。そうよ。ゆきともそのうちわかるわ。それにお父さんは13年前に死んでしまってからずっとあなたたちのことを見ているのよ。どういうこと？人は死んだら星になるってよく言うでしょ。そんなの子供騙しだよ。間違ってはないかもしれないわよ。え？
ってらっしゃい。人は死ぬと星になる。双子座流星群。よし。綺麗だな。お、おお、やっぱり今年はすごいな。ユキトにも見せてやりたかったな。そうだな、これは星好きにはたまらないよ。見せてあげればいいじゃん、え、ユキトに。あなんだよ、どうしたの？あ、いや、あいつ朝全然起きないからさ、夜更かしさせるわけにはいかないんだよ。なんだよそれ、ユキトもう高校生だろ。まあそうだ。夜更かしぐらいさせてやれよ。え大学受験はまだ早いかな。いや、俺と同じ大学に行きたいらしい。俺の後輩になるんだって。参ったよ。へえ、ユキトも頭いいのか？そりゃ兄が俺だからな。はいはい。だけどまさかこの年まで一緒にいれるとは思わなかった。受かるといいな。あ、ユキトなら大丈夫だ。そうだな。なんだよ、結局かけるのか？うん。ほんと弟好きだな。もしもし、ユキト。あ、いや、今日はな、双子座流星群の極大日なんだよ。極大っていうのはな、流星群が活動する期間の中で一番。もう教えてもらった？あ、いいや、とりあえず貴重な天体現象だから見ておくように。もう見てんのかよ。じゃあいいや、じゃあな。なんだ、もう見てんのか？ああ、残念だったな。うるせえよ。兄弟揃って星オタクか。お前に言われたくねえよ。それに俺は星オタクなんかじゃない。立派な天文学者だ。羨ましいよ、兄弟仲良くて。まよし、気分転換に走るか。ほら。あまた勘弁してくれよ。オリオン座、大犬座、魚舎座、お牛座、双子座。あ、もしも願いが叶うならお父さんと旅をする。いろんな場所に行っていろんなものを食べていろんな話をする。夜になったら一緒に星を見る。大犬座、オリオン座、魚舎座、お牛座、双子座。銀河鉄道、この列車は快速です。魚舎座、お牛座へは止まりません。お間違いのないようご注意ください。
おうゆきと、兄ちゃん、お前も間に合ったんだな。僕いつからこんな列車に。まさしも一緒に走ってたんだけど乗り遅れたみたいだ。じゃあどっかで待ち合わせしよう。もう帰ったよ。明日も朝早いんだってね。兄ちゃん、なんか寝れない？風邪ひくよ。おお、ありがとう。でも大丈夫。でも大丈夫。あれ？どうしたの？いや、何か大事なものを忘れた気がする。大事なもの？まあ大丈夫か。そうだ、もうすぐ大犬の停車場だぞ。大犬？大犬。その地図どうしたの？銀河ステーションでもらっただろ。持ってない？持ってないよ。まあいいか。見ろ。今俺たちがいるのがここ。もうすぐでここだ。大犬って大犬座？そう。あれ何？すごい明るいね。あれは銀河。俺たちもうすっかり天まで来たんだな。あれは？綺麗な花？花？あれは何？なんだあれ、知らない。兄ちゃん、星じゃないものには詳しくないんだね。ここいいですか？はい、どうぞ。ありがとう。仲の良さそうな兄弟ですね。どこまで行くんですか？どこまで？どこまで？どこまで？大丈夫。俺たちならどこまででも行けるだろう。そう、それは素晴らしい。それに実際この列車はどこまででも行くんですよ。どこまででも？はい、どこまででも。あなたはどこまで行くんですか？私はまだ決まってない。決まってない。行き先は決まってないのに列車に乗ったんですか？会いたい人がいてね。会いたい人？会えるといいですね。もう会えたよ。なんだ、それはよかった。そうだ、僕も一緒に行っていいかい？もちろん。君たちと一緒に。もちろん。行きましょう、どこまでも一緒に。ありがとう、ゆきと。僕の名前を知ってるんですか？ええ、そうだ、君に聞きたいことがあったんだ。俺に？どうして星が好きなんだい？それはわからない。わからない。そう、わからない。わからないからいい。健太は人が死んだら星になるって信じる？信じます。実は俺たち小さい頃に父を亡くしてるんです。だからいつも見てるあの星がお父さんだったらなってそう思うんです。そう。大犬座、大犬座。停車時間は10分です。お忘れ物のないようご注意ください。悪いか、行かなきゃならないんだ。
めん。何かパパ行ってくるよ。いいかい？ママとずっと一緒にいるんだぞ。ありがとうマリー。見送りはいいからもう行きなさい。さよなら。さよなら。さよなら。妻と娘を置いて旅に出るんです。ひどい父親です。あなた方も旅へ？はい、この子たちと一緒にどこまでも。そうですか。兄ちゃん、あれってシリウスだ。見に行こう。もうすぐ出発だから早く帰ってこいよ。分かってる。元気な息子さんたちですね。この列車に乗っているということは何か事情があるのでしょう。はい。だけどきっと大丈夫。そう信じてこの列車に乗ってます。そうですか。あなたがおっしゃるならきっと大丈夫でしょう。あなた方の旅の無事を祈ります。私はこれでさようなら。さよなら。ありがとう。大犬座、大犬座、お乗り遅れのないようご注意ください。まもなく発車いたします。危なかった。乗り遅れるとこだった。何を見に行ってたんだよ。シリウスだよ。全店21の一等星の中で最も明るい恒星なんです。このシリウスという言葉もギリシャ語のセイリオス。もういいよ。兄ちゃん、次はどこ？次はオリオン座だ。オリオン座。綺麗ですよね。君はどこまで行くの？私は次のオリオン座でおります。そこに私の大切な人が待っているんです。大切な人？はい、私の兄です。待ってくれているはず。正しくは分かりません。でも待ってくれている気がするんです。私には分かります。だって兄弟ですから。お兄さんのことが本当に好きなんだね。もちろん。あなた方はどちらまで？僕たちはどこまででも行くんです。そう、あなた方なら行けますよ。どこまででも。うん。あなた方も兄弟ですよね。なんで分かったの？やっぱり似てるから。そうか。あんまり似てないってよく言われるけど。外見ではなくて中身の話です。そっくり。そうか。僕たちそんなに似てるのかな。そっくりだよ。あ、オリオン座。もうすぐだね。オリオン座の話知ってる？また？詳しいんですか？詳しいも何も兄ちゃん星オタクだからさ。だから俺は星オタクなんかじゃないって。そう、面白いですね。お聞きしたいです。オリオン座の話。オリオンっていうのはギリシャ神話の中で巨人の漁師の名前なんだ。巨人の漁師の名前。そう。腕が良かったオリオンはうぬぼれて他の生き物より高い地位を求めたんだ。それに腹を立てた神はオリオンに一匹のサソリを放ち、そのまま刺し殺してしまったんだよ。死んでしまったの？その後
オリオンは天に上げられたんだけど、今でもサソリを恐れて逃げているんだよ。どういうこと？東の空にサソリ座が登ってくる前に西の空にオリオン座が引っ込むんだよ。そう。へえ、そうなんだ。おい、一番いいとこだろ。俺に言わせろごよ。めん、我慢できなかった。面白い。そう、なんだか素敵ね。後でお兄ちゃんにも話してみるわ。ちょうどいい。もう着いたんだよ。オリオン座、オリオン座。停車時間は3分です。お急ぎください。皆さん、ありがとうございました。とても楽しい旅になりました。あなた方の旅の無事を祈ります。お姉さんに会えるといいね。会えますよ、絶対に。では、さようなら。さようなら。オリオン座、オリオン座。お乗り遅れのないようご注意ください。まもなく発車いたします。2度目はね。ちゃったね。あこの列車にはいろんな人がいろんな思いで乗ってきてるんだよ。旅の方？うん、君は？僕は銀次。この銀河鉄道の車掌の息子さ。うん。もうそろそろ来ると思うよ。なんで車掌の息子がここに？僕の夢はこの銀河鉄道の車掌。今のうちに予行練習ってことよ。偉いな。いや、そんな。ユキともちょっとは見習いなさいっつってね。部屋にこもってばっかじゃダメだぞ。お兄ちゃんに会いたくないよ。君たち兄弟なんだ。そうだよ。君には兄弟いるのかい？僕にはいない。僕は一人っ子だよ。切符を拝見、切符を拝見いたします。これが俺の父ちゃん。銀次、仕事中に話しかけるんじゃないよ。いえいえ、お構いなく。立派な息子さんですね。とんでもございません。どうぞ。とんでもございません。まだまだ未熟者ですよ。どうも。切符を拝見。はい。どうも。切符を拝見。もう切符。さあ。これは僕は切符は。いやこれは3次元空間からお持ちになったのですか？わかりません。そうですか。前に一度だけ同じ切符を持った少年がいました。この切符はどこまでも行ける切符。これがあれば本当にどこまでも行くことができます。よろしいでございます。天井へ着きますのは天空深夜の第4時頃になります。では失礼いたします。あまり騒がしくするんじゃないよ。はーい。切符を拝見。切符を拝見いたします。ユキとこれどうしたの？わかんない。こんなのいつの間に。これがあればどこまでも行けるって言ってたな。噂には聞いてたけど、僕もこの目で見るのは初めてだ。ちょっと見せて。本当にあるんだな。父ちゃんも言ってたけど、これは宇宙をどこでも勝手に行くことにできる自由通行券なんだ。これがあれば天井、いや天井どころじゃない、こんな
幻想大行寺の銀河鉄道なんてどこまででも行けるよ。僕にはただの紙切れにしか見えないけど。いや、これは本当に大したものだよ。君たちどこまで行くんだい？決まってるだろ。僕たちにはこれがある。どこまででも行くんだ。どこまでもか。ということはお牛座と魚車座を通過して次に双子座、天井まで上がったら急行まで乗り換えるんだよ。おお、すっかり車掌さんだな。通過？うん。だって今乗ってるのは快速じゃないか。知らなかったの？知らないも何も気づいたら乗ってたんだよ。気づいたら？君たち銀河ステーションを通ってないのかい？銀河ステーション通ったじゃないか。あなたは？私はもう随分と前に撮ってます。ということは君だけか。ねえ君、この子のお兄さんだよね。ちょっといいかい？分かった。どこ行くの？詳しい話はまた後で。あ、どうしたんだろユキとの一番の幸せってなんだ？一番の幸せ。僕の願いが叶えばそれが一番の幸せ。願い？うん。だけどもう叶わない。どうして？失ったものはもう取り戻せないかごめん。ら。あ、いや、続けて。だけど僕この列車に乗って分かったの。何？なくしたものを取り戻そうとするんじゃなくて今あるものを大事にしよう。だから僕の一番の幸せはお兄ちゃんと一緒にいること。ユキとこの列車を降りるんだ。え？次の駅で降りるんだ。どうして？どうしてもだ。お前のためなんだ。嫌だ。お前のためなんだ。なんで？降りれば分かる。嫌だよ。兄ちゃんと一緒に行く。それはできないんだ。そんなことない。ユキト！銀河鉄道、この列車は快速です。魚車座、お牛座へは止まりません。お間違いのないようご注意ください。あ、父ちゃゲチ、仕事中に話しかけるんじゃない。ん、違うんだ父ちゃん。さっきの無限切符を持った子、あの子がどうした？銀河ステーションを通ってないんだ。なんだって。それはいかん。次の双子座の駅で降ろさなければ。え？君は？無限切符を持った子のお兄ちゃん。そうか。非常に言いづらいだが、弟さんを
駅で降ろさなければいけない。なんで？ユキト君のためだ。どうして？どこまでも行ける切符があるって言ったじゃないか。弟さんはまだこの列車に乗るべきではない。乗ってはダメだ。どうして？どうして？切符があってもいけないんだ。いいかい？宇宙はどんどん広がっている。こうして私たちが進んでいる今もだ。つまりどこまでも行ける切符があってもどこまでも行けない。たどり着けないんだよ、宇宙の果てには。宇宙膨張説。君詳しいみたいだね。なら話が早い。父ちゃん、もうすぐ双子座の駅だ。まずいことになった。いいか、弟さんを次の双子座の駅で何度も降ろすんだ。なら俺も降りる。いや、ダメだ。銀河ステーションを通ってしまったらもう戻ることはできない。許されないんだ。幻想第4次の世界では。そんな。ユキト君のためだ。いつまでも一緒だと思ってたのに。いつかは離れ離れになる。君が一番分かっているはず。さあ、弟さんを弟さんに伝えに行くんだ。ケンジ、父ちゃんは仕事に戻るからあとは頼んだぞ。うん。双子座は何が星座になったか分かるかい？兄弟愛。行こ分かった。兄ちゃん。ユキト。父ちゃんがいつもより電車時間を延ばしてくれてるから大丈夫だ。ああ、ユキト。お前はここで降りるんだ。やだ、兄ちゃんと一緒に行く。この人にも言われた。降りなさいって。あなた知っていたんですか？私は随分と長くいますから。ユキト君、とにかく降りる。やだ。ユキト、どうして？一緒に行くって約束したじゃないか。どこまでも行けないんだ。宇宙は広がってるんだ。こうしてる今も広がってる。だから俺たちがどんなに行ってもたどり着けないんだよ。どこまでも行ける切符があってもどこまでも行けないんだ。じゃあ一緒に降りようよ。銀河ステーションを通って降りてはいけない。そんなユキト、俺たちはいつまでも一緒だ。離れ離れでもいつまでも一緒だ。
嫌だ。約束したじゃん。俺だって一緒に行きたかったよ。ユキと一緒に行きたいのはみんな一緒だ。俺だってユキとケンタといつまでも一緒にいたかった。だけどいつまでも一緒なんてないんだよ。そんなことない。ゆきとくん、お兄さんたちのこと信じてみよう。飛ばしすぎ。そんなことない。僕たちはいつまでも一緒だ。そうでしょ。そうだな。まずいよ、そろそろ出発だ。やだよ。いいかユキと、人はいつか離れ離れになる。だけど離れたからといって二度と会えないわけじゃない。必ずまたどこかで会える。必ずこうしてまた会える日が来るさ。そうだ、今は少し離れるだけだ。また会える。お兄さんたちのこと信じてみよう。さあ、見るんだ。僕は父ちゃんのところに戻るよ。銀次、本当にありがとう。うん、いいんだ。これも仕事だ。ありがとう。君なら立派な社長さんになれるよ。ありがとうございます。それでは、さようなら。さようなら。ゆきとくん、さようなら。さようなら。またいつかどこかで。またいつかどこかで。兄ちゃん。ユキト、俺たちは少しだけ早く行くだけだ。置いていくわけじゃない。必ずまた会える。必ず約束だよ。ああ、約束だ。離れててもお前のことはこれからずっと見てるからな。うん、そうだ。あなたの名前は聞いてなかった。俺はお前の双子さん、発車いたします。ユキト、じゃあな。うん。ユキト、兄ちゃん。元気でな。兄ちゃん。兄ちゃん。兄ちゃん。ユキト、まさしさん。ユキト、ケンタが川に落ちたんだ。星に夢中で足を滑らせたみたいで、もう1時間ぐらい経つのにまだ見つからない。もうダメかもしれない。嘘だ。俺だって信じたくない。だけどそんなことない。ユキト、そうだな、そうだ。
俺もっと人呼んでくるよ。こんな時間に。したことか。今は人手が必要なんだ。行ってくる。はい。兄ちゃん、兄ちゃん。あ、兄ちゃん、僕これから先とても不安だ。兄ちゃんも不安なのかな。僕の一番の幸せは兄ちゃんといつまでも一緒にいることだ。あの人は誰だったんだろう。あの人はいつまでも一緒はないと言った。人はいつか離れ離れになるとも言った。信じたくはないけど確かにそうだと思う。あの人は誰だったんだろう。何かわからないけど他人じゃないような気がした。兄ちゃん、僕兄ちゃんとの約束を守るために一生懸命生きていくよ。ゆきと、兄ちゃん、俺たち離れ離れになっちゃった。いいんだ、またこうして会えそうだな。る。兄ちゃん、これありがとう。でもこれはお前が持っておけ。こんなものがなくても俺たちはつながってる。またいつかどこかで。そうだ、兄ちゃんの一番の幸せは何？一番の幸せ、それはお前が一番よく知っているはずだ。そうだね。続けられる。はい。そうだね。いってらっしゃい。行ってきます。